こんなんだ、これ食えってんのこれ、俺にこれ。どうも、エロジオン軍総帥、フルフロントの大佐だ。今日ね、これ、ブルルルシュク。稲子のお菓子、パチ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 。これね、どこに、あのね、なんだこれ、どこの国だか知んねえけど、友達が旅行行ったのよ。どこっつったら覚えてねえけど、そこで、なお土産で売ってたから俺買ってきたんだって。で、あの、お腹が空いたら食べてくれって言われたんだけど、お腹空いてもさ、ね、これ、カップラーメンとかあるもんね、お腹空いたって俺。うん。別にこのさ、赤いキツネと緑のタヌキがあんのにさ、あえてさ、この、稲子を食べる必要ないよな。うん。ただね、虫っていうのはね、昔から、古来よりね、特に長野県とかで食べられてきたんだよな。うん、稲子の佃煮とかさ、あの、スズメバチのさ、その幼虫とかさ、うん、蜂の子とかさ、あとはその、カエコの幼虫とかさ、食ってきたんだけど、まあ、魚とかね、牛肉、豚肉に比べて、タンパク質の吸収率が非常にいい。うん。あのね、魚とかね、半分吸収されないんじゃないか？豚とか魚とか、半分吸収されないんだよ。でもね、昆虫って恐ろしいことにね、7割、8割吸収されるんだよ、体に。だから、非常にね、栄養を効率よくで吸収できる。で、早速これね、お腹空いたら食べてくれって、まあ、お腹空いてないし、お腹空いたとしてもこれ食いたくなかったんだけど、なんかレビューしろよってなんかうるせえんだよ、LINE で。うるせえから、ちょっとレビューします。はい。開けるよ、今。あれ、開かね？あ、いたいたいた。うわー、マジですか、これ。こんなんだ、これ食えってんの、これ、俺にこれ。ねえ。これだよ？わかる？これ。これ。こんなん。え？これは、虫が入ってたぞって言っていいレベルか、これ。これ。やばくね？これ。メグウィンがなんか、アリ食ってたけどな、この前な。うわぁ。いきます。食ってると俺はいいんだろ、今度なあ、お前今度つまんねえもん、お土産買ってきたらお前ぶっ殺すぞ、この野郎。なんかこれね、目つぶって食ったらね、虫ってわかんねえよ、これ。なんかもう、どういうことね、もういい？あ、すげえ、虫の味がする。なんかこれ、さあ、いや、バーベキュー味らしいんだけど、虫の味しかしねえ、なんか、バーベキュー味の虫食うんだったらさ、バーベキュー食こうぜ。なあ、バーベキュー味のバーベキュー食こうよ。なんで、バーベキュー味の虫食わなきゃなんねえんだよ、お前。おかしいだろ、お前。バーベキューあんだからよ。バーベキューがねえんじゃしょうがねえよ。うん。これしかねえんじゃしょうがねえけど、バーベキューがあんだったら、バーベキュー味のバーベキュー食おうぜ。お前、買ってくんな、マジで、ほんとこよ。この前は、なんかすっげえなんか、食った真相になるからやべえカレー食わしたしな、お前。じゃあ別にちゃんとしたもん持ってこいよ、お土産俺に持ってくんだったら。はい、そういうことでね、はい、食いましたよ、ほら。あー、なんか気持ち悪い、気持ち悪い。ということでね、虫はね、食わない方がいいね。うん、まあいくらタンパク質の吸収率が悪かろうと、魚とか豚とかね、牛を食いましょうよ。はい、ということでね、スバタでした。バイバイ。気持ち悪い。